おっし山田さん、爆散なんて気にするな。次行くぞ次。援護しますよスタイルさん、初動は一体どちらに？西側、一ラインを偵察しようかなと。西側な、俺も行こっと。西側ですね、了解です。前々回での本編、323回で、無念の連続爆散をしてしまった山田さん。私とは3ヶ月ぶりの正体を組んだ山田さん。私と3ヶ月ぶりというだけでなく、ワールドオブタンクス自体、久しぶりの山田さん。マップの変更箇所に慣れていないだけでなく、新マップの立ち回り、拡張パーツの変更などといった点から、覚え直さないといけない山田さん。そしてもちろん、ブランクありありの山田さん。まずはリハビリから頑張ってもらわないとである。もちろん、山田さんが動けない分、こっちでフォローしていきたい気持ちでいっぱいだ。とりあえず偵察で敵の動きを止めるか。ひとこっちの枚数少ないのが気になるけど、さすがにバレた状態でオスオスは攻めてこないよね。来ないよね。いや来ないでください。あいつ、俺に撃たれて攻め込んでくるとか正気かよ。いやさすがにこれは私もバレるって、勘弁してくださいよほんと。とりあえずここに。いや逃げ切った方が良かったか。でも、山田さんを守るって言っちゃったしな。山田さんは下がって、私がスポット入れ続けるから。あれ?いや、山田さん。浮気ちゃったよパーシング、強気だなー。まあヘルスないし、これならなんとかなるかなー。敵まで100メートル。マジドキドキの距離感なんだけど。ガンガン来るじゃんよ。殺人鬼から逃れるためにクローゼットに隠れたヒロインになった気分だ。大丈夫、もうすぐルーミス医師が、ピストル片手に助けに来てくれるはず。うげ60メーター切ったよー。つかこれでバレないってマジかよー。撃破です。ありがとうルーミス医師。じゃなかった、山田さーん。いえいえ。いや山田さんがルーミスでそのパーシングがマイケル・マイヤーズだったら、そのパーシングの死体は後で消えてるからな。つかなんでそのネタ、もうすぐハロウィンだっけか。うっし、二人揃ったな。じゃあスポット&裏取りに行ってきまっせー。スタイルさん、気をつけて。おう任せておけ。山田さんのためにバッチシスポット取ってくるからな。よし、バレずに侵入完了。てかここまでずっとバレてないってすげえなほんと。とりあえず先にこいつからやるか。今さら気がついたって遅いさ、じゃんじゃん裏取りして、この先をバッチシスポットしちゃうぞ。絞りが遅いのだけはなんともならないけどねー。うっし。あとは奥を偵察して、それでおしまいだぜ。じゃあ行くぜ。え？おいどういうことだよ。なんでこの距離で交戦してて撃たれて爆散してるんだよ山田さん。え、もしかして決め打ちで撃たれたってことか？おいマジかよ。いや確かに、うちらの中では爆散しやすい傾向にあったけどよ。さすがに決め打ちもらっての爆散芸を決めてくれるとは思わなかったぜ。スポット取って援護して山田さん守るって言ったけど、さすがにそれは守れないっすよ山田さん。山田さんを守るってことが、こんなに難しいことだなんて、おじさんこの仕事、ちょっと甘く見ていたよ。爆散王子の名は、伊達じゃなかったってことだな。山田さん、マジパネっす。改めましてこんにちは、T1 スタイルズです。クリオスだぞ。山田です。やっと3人で、抽選者招待をやっていきますよ。今回乗っていく戦車は、スウェーデンのティア8プレミアムミディアムタンク、STRVA101、プリモビクトリア。ミリタリーメタルバンド、サバトンとのコラボ戦車であり、スウェーデン版のセンチュリオンといった車両ですね。かっこいい。そしてマップはやーっと振られました。ベルリン、東側スタートです。え、このマップ全然知らないんですけど。このマップは抽選者なら中央を取ったらいい。行くぞスタイル。え、了解。少し前のアップデートから追加されているマップ、ベルリン。
クリオス代理登場会では登場しましたが、私の試合動画での紹介は初めてですよね。あっと道を間違えた。とまあ、細かいところをまだ理解できていないほど、まだあまりマッチングしていないマップでございます。最近同じマップばかり振られすぎです。最近の動画でもやたら鉱山とピルゼンのマップ多いよね。狙って投稿しているんじゃなくて、本当に鉱山とピルゼンばっか振られてるんですよね。飛行とか全然振られてないという。てかおいクリオス、これティア転写量までマッチングしてんじゃんよ。ティア8でこんなに前線詰めちゃって大丈夫か？いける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 、やれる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 。なるほど、さては知らずに突っ込んだやつだな。てへぺろ。思いっきりマウスがこっち見てんじゃんよ。何この恐怖体験。か、硬い、知ってた。お二人とも、やっと到着しました。あれ？山田さんもここに来ちゃったのか。え、このマップあまり知らなかったもので。おうだったら山田さんは南側見といてくれな。アバウトな指示だな。おい、南ですか？了解です。大丈夫かな、立ち回りも知らないでこんなに詰めてきちゃって。で、私もどちらかといえばか、格上相手も辛いけどね。で、おいおい山田さんや、あんまりそっちに行くもんじゃないぞ。乗り出してきた敵に撃たれちゃうからさ。まあ北側がだいぶ押し込んでくれてるし、ここは抑えが仕事になってくるかな。このティア隊の戦場だと、どうしても強く押せないしね。だいぶいい感じだな。となるとこっちも稼げないで終わらないよう、ちょいちょいちょっかいを出していきたいな。まあ確かにそうだね。勝てたけどダメージ出せませんでした。あじゃ、ちょっと虚しいしね。く、ミニエルクがキラキラと。うむ、旗色はいい感じ。ほんと抑えているだけで終わってしまいそう。せっかくやっとベルリンに振られたのにな、動きなしで終わりか。あの T54 ファーストモデル、出てきそうだな。いらっしゃいませー。こんな状況だと、君も貴重なダメージソース、しっかり打たせてくださいな。あれが打てるのかよ、ぐぬぬ、俺だと不覚が足りねえ。あちとちと、あれは私の獲物だぞ。うるせえ、名前を書いておかない奴が悪いんだ。クソ名前か、試合前にちゃんと油性マジックで書いておけばよかった。おいなんかトーチカの中に敵が入ってきてんぞ。いいよいいよ入れておけば、どうせこの陣形だったら、そこ取られても問題ないし。むしろ袋のネズミじゃないのよ。袋の小豆か。うちらに害がないなら放置ゲーだな。CS さんちはアース、どうせ打てへんやろ、あっち行っといて。にしてもほんと、北側優勢だわな。優秀な味方さんだこと。ああいうのはお兄さん戦車に任せておけばいいのさ。山田さんを今度こそ爆散させないよう守るつもりだったけど、これならその必要もなさそうだな。あれ？おい待てやお前、うちらの山田さんに何すんじゃ。ほんとだぞこら、弱い者いじめはやめろー。てかローダーで突貫してくんじゃないよ。ふう、助かったー。おいスタイル、もう一両来てんぞ。あいやがってん。なんで私ばかりこんな目に。山田さんは爆散させへんかんな。そうだそうだ、帰れ帰れ、ガレージまで帰りやがれー。一発引き受けるわ。あいあい、とどめは任せて。あと一発頼むわ。おうよ、あれ痛い。くそー、妖怪18足りないがいやがった。ここでダメージ下振れするとは。今度こそ私助かったみたいだな。山田さんを守れてよかったぜ。山田さんを爆散させなかっただけでも意味のある試合だったな。マジそれな。でこの CS なんたらだけど、どうするべよ。お兄さん戦車車でここに閉じ込めておくか、二人でやっちまうか。二人でやっちまうか。ダメージ欲しいし。先行くわ。オッケーオッケー、ついてくわ。あどうもー、はじめましてー。おう撃ったぞこいつ。いつ、これ壊れないのか。ちょっとクリオスさん、こいつめっちゃ来てるんですけど。ま、待ってくれ、ちゃんと当てるから。痛い。あれ？ちょ、それ私のお尻なー。すまん、だって車線に入ってくるから。私も稼よう。嫌じゃなくて後ろから回って欲しかったんだけど。その手があったか、天才か。いやここでお前が回ってきたら、あいつがまた私と山田さんの前に回ってくるじゃんよ。なあ、バターになっちまう。やばいやばい、私も山田さんもワンパン圏内だ。死ぬー。はう？あ、アップねー。リタイ受け。ま、マジ助かったわー。すみませんでした。いや私も悪かったんだけどね。体力も装甲もあるし、突貫はクリオスから任せればよかったな。だな、悪かったべ。いいのいいの、山田さんも私も、爆散せずに終わったしね。私、生き残っていいんですか？そりゃもちろんだよ、山田さんを守るために頑張ったようなもんだからね。山田さんもリハビリ中だし、私とクリオスとでバックアップしていってあげるからね。だな、泥船に乗ったつもりで任せてくれよな。ありがとうございます。ここまっすぐ行くと沈みそうだから遠回りするわ。あれそうか、行けそうだけど。おいやめてくれよ、
せっかく生き残ったのに水没なんて。多分大丈夫だと思うけど。あほら、いけるいける。捕まちなさいよ山田さん。そんな体力でイルクに突っ込むつもり？あ。イギリスのロマン砲さん。さすがですわー。おい下手したらお前ら二人ともやられてたじゃねえかよ。しっかり頼むぜ。どうも山田さんの体力やら立ち回りばかり気にしてしまう。マジそれな。すみません。いいのいいの、山田さんにはしっかりリハビリしてもらって、いつかトリオでバシッと決めるところを映像に収められればそれで。エモいのを頼むぜ。戦闘結果です。ま、特に何もしてませんねー。ひたすらわちゃわちゃしていただけで、試合が終わってしまい、見せ場らしい見せ場もなければ、せっかくやっと振られたマップベルリンでの動きを、しっかりお見せすることはできませんでしたね。招待連携もちぐはぐだったりと、反省点は多かったですね。この試合の前後では、山田さんの爆散が多かったこともあり、しっかり山田さんを見守ろうと立ち回っていて、クリオスともども、自分の動きがおろそかになっていた感は否めませんでしたね。ま、そのわたわたがなんとも初心者だった頃の、動画投稿初期の頃の我々と重なり、どこか懐かしい空気を感じる試合だったのですが、楽しかったですし、奇跡的に我々3人死亡者ゼロで抑え込めたのでよしということで、山田さんにもしっかりとリハビリをしてもらい、招待の連動を上げてね、いつかきっちりかっちりいい試合をお見せできるよう頑張っていきますので、今しばらく、このグダグダにお付き合いいただければと思います。以上、最後までのご視聴、ありがとうございました。励みになりますので、コメント、チャンネル登録をお待ちしております。そろそろもう一つの新マップ、思考にしっかりマッチングしないかな。あっちもさっぱりなのよね。ではでは皆様、また次回お会いいたしましょう。またねー。